皆さんこんにちは、山崎剛です。はい、今回紹介するゲームはこちら、クローンドローンインザデンジャーゾーン。はい、こちら僕も出演しています。というわけで一人プレイでストーリーモード、まずはノーマルから遊んでいきたいと思います。へっ、このゲームさ、何がすごいかっていうと、始まった瞬間いきなり戦いって感じで、やれプロローグやら遊び方やらそういうの全くなし、いきなり戦えって感じでいきなり始まります。そんな感じでやっていきましょう。ふんにゃっ、しゃしゃ、やった。はい、さすがにね、ノーマルモードの1の1はさすがに簡単だよ。で、今見てもらった通り、このゲーム何が恐ろしいかっていうと、お互い敵も味方も一発でやられます。一撃必殺チャンバラゲームです。で、勝つとこういう風にパワーアップアイテムがもらえるんだけど、最初おすすめなのはこれ、エクストラライフ。これ取っとくと残機が増えるんだよね。そう、やられてもそこからやり直しはできる。逆に言うと、残機ない状態でやられちゃったら、最初から今のステージ1の1からやり直しです。なので残機超重要。今度は敵が3体同時くらい、よっしゃよっしゃ、2体同時に倒した。ああダメだ、よっしゃ、おおじゃ、よおじゃ、倒したらしいな。倒した、振りかぶった瞬間串刺しにした感じ、わからんけど。まあさすがにね、1の2のノーマルモードじゃまあこんなもんだよね。解説ボットさん、弓を持ったアーチャーとは、次アーチャー弓兵が出てくるみたいです。弓使い、弓兵が相手だとこれかな、ミサイルブロック、これ持っとくと敵の弓の攻撃を防ぐことができるんだよ。逆に言うとこのゲーム、明確に敵の攻撃を防ぐっていう方法がほぼほぼないっていう。ほら、敵が何体いるんだこれ、6体、6か、はい、来たー。ほら、敵の撃った弓を跳ね返した。これがあるかないかでもう安心感が全然違う。お、しかもこいつ跳ね返した弓で倒しちゃったよ。へへ、悪いね。はい、効かないからの横切りカーク。はい、あ、しかも友倒れ、同士打ち始めやがった。はい、やったー、一丁上がり。矢が何かを割るのを見るのは楽しいものですね。いやー、矢で自滅してくれて嬉しいな。お、次はステージその4、アーチャーとソードロボット。お、今度は両方アーチャーとソードロボット両方来るっぽいね。とにかくじゃあそろそろ残機増やしとくか。残機1じゃやっぱり不安だから、そう、残機2でやっていこうと思います。このゲーム割とさっき手に入れた弓防御と残機さえあればテクニックでどうにかなっちゃうところあるからさ。ていうか、むしろなんか明らかなこう超強いパワーアップアイテムってかないんだよね。よっしゃい、おりゃー、おお、ちょ後ろにいた、あーぶねえ、焦ったわー、近づいてくんだし、よっしゃい、よっしゃーん、2体同時からの、あー、ちょ外れた、やべえ、でも敵をケンケンパにした、めーん、倒したー、あぶねえ、超焦った、後ろから来るとかさ、ね、めーん、倒したー、危ねえ。この人間はなかなかいいんじゃないですか。なんかかすったくらいじゃやられないんだよね。なんか明らかに頭とかさ、胴体を切られたらやられちゃう。そう、頭部を破壊されたものは即失格。すぐにわかりますよ、ガンダムファイトみたいなルールだわ。今度何にしようかな、残機も2あるしな。じゃあそろそろこのファイヤーソードかな。なんか剣が炎をまとうらしい。炎をまとって何がどう強くなるのかは実は知らない。だって基本さ、これ一撃必殺なんだもん。剣強くする必要性、あ、何、あ、このステージか。そう、上から飛んでくる敵の親玉、皇帝陛下、スパイダートロン5000。おお、来たー、かっこいい登場、スパイダートロン5000とお供のソードボットが4体。
返り討ちにしてくれるわ。どうだった、ごめん。ドーン来たー、2体同時からのからのドーン、あ、面だった、ごめん。めうわ、爆弾飛んで、おお、ちょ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 、怖かった、あぶね、あぶね。これスパイダートロンのさ、爆弾攻撃意外とこの飛距離あるんだよね。しかもうわー、これ食らったらこれ倒れちゃうんだよ。しかもなかなか起き上がらないっていう。で、倒れたところを他のロボットに攻撃されたらもうおしまい。スパイダートロン、この赤い目玉が弱点なんだけどさ、普通にやったら攻撃届きにくいから、こうやってそう足を削って転ばせてからの、まさかスパイダートロン5000を倒すとは思いませんでしたね。つまらぬものを切ってしまった。運が良かっただけですよ。次の戦いでそれが証明されるでしょう。よし、ここまで来たか。なかなか順調順調。いつもの俺だったらここにまで、ここに来るまで2回くらい死んでたはず。今度何にしようかな。残機も2あるし、ファイヤーソード取ったし、あ、これにしよう。キック、これキックってあると文字通りキック攻撃が蹴り蹴りってこう蹴り蹴りっていけるんだ。これ蹴り攻撃食らわすと、さっき爆弾でやられたみたいに敵をすっ転ばすことができるんだよね。そう、無防備になるんです、敵が。そこをえーんって捨てれば倒せるっていう寸法よ。でも敵が多いとさ、なかなかそれは決まんないからさ。よっしゃ、ドーからのドー、よっしゃーと一体からのドー、あー、いくられたー。じゃあ、あー、危ねえ、あー、かー、ダッシュ試してみっか。蹴り、あー、いくられた。ジャンプすんなし。蹴り、あ、いける、おお、ちょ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 、蹴り、あ、しゃ、来たーからの、あ、どうだった、ごめん。そう、人間がソードロボットを全滅させましたね。強力でしょ、キック。今ので伝わったかな。次のボトルのテーマは何ですか。おー、次は誰や。それは全てのボトルの、じゃあ念のためね、これ取っとくか。ゲットアップ、すっ転んだ時も素早く立ち上がることができるっていう、なんかあったら便利みたいな、余裕があったら取っとこうみたいな、そんなアイテムです。おお、今度は敵スパイダートロンが2体と、あと騎兵アーチャーもいるし、あー、危ねえな、これなんか、そう、遮蔽物を使って弓を食らわんように。はい、ドーと超便利、攻撃範囲めっちゃ広い。よーし、来い来い来いや、あー、ちょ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 、なんで転ぶ、なんで転ぶ、あー、あれか、あ、や、あのスパイダートロンの爆発が後ろであったんだ、きっと。からのドー、くらまんない、ドー、当たった、来たー、からのからの、あー、ちょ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 、なんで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 、あー、そっか、また後ろに爆弾来たんか、えい、あ、あ、ちょ、あ、転んでるところ、うーん、ドー、はい、来ました。スパイダートロン2体いると爆弾も2枚だからな、厄介だわ。よし、あー、ちょちょちょ、そんな近くに爆弾を置かんといて、あー、ちょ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 、焦らず焦らず、足から足から削っていく、足から足から、よし、来たー、一体倒した。これで1対1なら負けんぞいや、うい、よっしゃー、はい、来た、あれ、あ、避けんな、お前動けるんかい、はい、はい、うう、意外と素早い、よし、よし、低い低い、よし、倒しました、勝利、一件落着、素晴らしいですね。そやろ、スパイダートロン5000は必ず戻ってきます、必ず戻ってきます。この人間は生きていられるでしょうか。僕の演じたこの解説ボットね、よくわからんけどもスパイダートロン大好きなんだよ。あれ、なんでだろうな。人間にはもう望みもありませんね。このアーチャーは剣も装備していますから。お、マジでか、よくわからんが、強い敵が現れるそうで、じゃあ一応残機増やしとくか。これで残機3、新たなクローンが作り出されました。人間にもついに残機がなんと3つもある。お、これは頼もしいわ。ん、何、なんか今アイコンが、お、バツボタンで、あ、強化できねんかい、強化回数もゼロになってる。お、なんか向こうになんかいろんな施設もあるんだね、いろいろと。ここから見えたけど、そして残機もいる。これ残機って攻撃したらどんなんだろう。あ、あ、お、すげえ防御した。おお、すげえ。ちゃんと防御してくれる、かっけえ。お、すげえ燃えた燃えた、すげえすげ
自分の残機自分で壊せんの、ちょ勘弁してくれよ、返せよ。嘘でしょ。これマジで知りませんでした。そんな小ネタがあったんかよ。奥深いな、クロンドローン。お、旧兵か。はい、聞かない。はい、あ、おお、なんでこいつ剣に切り替えれるの？持っててよかった。残機一個壊しちゃったけど。怖かった。これさ、弓矢防御できるけどさ、剣ってさ防御する方法ほぼないんだよね。なんか敵の剣を正面から剣で受ければ弾いてくれるっぽいけど。うっしゃ、後ろから金なし。うっしゃ、来たー、倒したー。はい、ほらー、倒したー。ぶんねー、よくもやってくれたな、この野郎。厳しい戦いでした。いや、ほんとね、残機がね削られたし。これって奥何やんだろうな。おお、開いた。あ、これはお掃除ボット、僕の事務所の先輩である太田さんが演じています。もしかしてこいつも攻撃できるのかな。えい、あ、くそ、逃げられた。今度あったらぶった切ってみよう。切れるかどうか知らんけど。また会おう、太田さん。はい、というわけで、よーし、残機減っちゃったからな、増やすか。残機、数は正義です。ね、残機1と残機2だったらもう全然安心感が違う。本当は3機やったらよかったんだけどね。さっきね、自分でね壊しちゃったからな。お、いねえじゃんって。おお、飛んできた。たくさんいる。だが俺にかかれば。どう、受けられた。こいつらジャンプするんかい。勘弁して。うっしゃー、倒せてないからのこいっしゃー。はい、こらー、セイコー、ちょ、背中切られた、やべえ。うわー、ちょ待って、はい、やべ、背中切られた。うわー、ソードロボットが全滅です。あー、これって壁登れんのかな。なんか俺いつも戦ったら、あ、太田さんだ。戦ったらすぐさ帰っちゃうからさ、わかんないけど。あー、太田さんごめんなさい、切っちゃった。切れるんだ、太田さんって。えい、えい、じゃ帰るか。うー、エキサイティング。うわー、安心感が違うぜ。いよいよ登場、ソードロボットマーク3。マーク3。素晴らしい。素晴らしい。今度何にしようかな。残機もう今2機あるよね。画面左上に映ってるけど。じゃあ今度はこれかな。ファイヤーソード2。炎がさらに拡散するって、ほんとこのファイヤーって拡散して何になるんだろう。攻撃力って言われてもな、一撃必殺だしな。お、どこ、あ、上、あ、来た敵。あ、なんかすごい、なんかビジュアル系歌手のなんか登場シーンみたい。炎がバーンってライブシーンみたいな。敵一体か。じゃあ楽勝じゃん。へへ、暗い蹴り、おっしゃー、おー、いくられたい。はい、やっこー、おっしゃーからの、どうでした。あ、なんだ、これはあれですわ、キャプチャー1、ステージ1クリアですわ。切れるんだ、太田さんって。というわけでキャプチャー1クリアできました。パチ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 。それでは皆さん、キャプチャー2でお会いしましょう。